西洋医学とあとは代替療法のことって言われたので、簡単に西洋医学のことを話させてもらいます。西洋医学もいいところもあるんですね。目に見えるものの評価は強いです。できたものでもある程度の大きさにならないとダメです。せいぜい1ミリとか 0.5 ミリの大きさだったものは異常として認めるんですけど、そうじゃないものは異常として見つけられないので、なので病気じゃないっていうことになるんですね。でも細胞1個がおかしくなったのであれば、それはもう病気になってるわけですね。ということは、今西洋薬の問題は診断がついてきてないんですね。要は体の形になってないような異常ということを見つけることができないんですね。あとはエビデンス重視です。でも科学の進歩がかなり進歩してきましたけど、それでもまだ全然証明できないんですね。でも例えば携帯、ブラジルとその場で電話できるわけですよ。でも例えば遠隔診療というものに関しては完全否定ですよね。でも声が届くのであれば波動が届いてもおかしくないと思うんですね。そういう結果にフォーカスせずに、その過程にフォーカスするわけですね。あとは再現性重視です。必ず一回できたことは次もできないといけないんですね。でも人っていろんな人がいるわけですよ。なのでこの人にできたことが次の人にできないこともあるかもしれないです。ただしベースを上げるためにはこういうことを整えることはすごく大事なことなんですね。なのでこういうことをちゃんとやっているのが西洋医学だよっていうことを皆さん知ってほしいんですよ。なので僕も西洋医学の世界に15年いたので、西洋医学のいいところもたくさん知ってます。例えば手術は体の中にできた悪いものを一気に取ることができるんですね。こんな治療は他にないわけですよ。でも正常な組織も一緒に取ってしまうし、あとは例えば乳がんは分かりやすいですけど、乳腺を取ったら形も変わります、傷も残ります。ということはいいところもあって悪いところもあるので、そういうことをちゃんと知った上でできるだけいい方法、体に負担がかからずで、心にもできるだけ負担がかからず、でも血管にちゃんとつながるような方法を一緒に考えていくことが大切だと思います。なのでこういうようなものはどうかとか、西洋医学ではこういうことがないがしろにされてるんですね。なので僕はこういうことをちゃんと埋めて、で西洋医学の治療成績もちゃんと上げて、でも西洋医学に行かないように、手術したい人は絶対いないんですね。僕もされたくないです。僕は食道がんという手術をしたんですけど、首も触って胸も開けてお腹も開けるような手術をやるんですね。そんな手術をされたい人はいないわけですよ。でもそれをやったことによって天寿を全うする人もたくさんいるんですね。なのでそれはどういう治療方法を選択するのかっていうのはその人が決めればいいことなんですね。でも一つだけ、本当は今日はこんな声で脱線したくないんですけど、手術をするにしても人を選んでほしいんですね。例えば僕がいたのは国立がんセンター中央病院というところにいたんですけど、食道がんの手術をすると普通の病院でやると12時間とかかかるんですよ。でもがんセンターでやるとそれよりも 1.5 倍から2倍細かくやって、でどれぐらいで終わるかっていったら6時間ぐらいで終わります。当然合併症っていうことも少ないですし、もっとすごいのは合併症が起こっても早く気づけるので対策も早いんですね。それは経験が多いから、専門でやってるからなんですね。ということは同じ治療をするにしても、で今保険診療なのでお金同じ値段を払うにしても体に対する負担は全然変わるわけですね。なのでそういうことを違うんだよってことを考えてほしいんですね。あと放射線治療も全然違います。やる人によって結果が全く違うんですね。同じものを使っても、要は同じフライパンを使って、僕卵焼きが大好きなんですけど、同じフライパンを使っても両手で作るのと僕が作るのと、言葉悪いですか、アフリカの方が作るのは見た目も味も違うわけですね。でも宇宙人から見たらそれは卵焼きなわけですよ。でもちゃんと自分が望むものをちゃんとするためには、同じ道具を使ってても使う人が違ったら全然違うってことも知っておいてください。なのでいいところもあるけど足りないところもたくさんあるっていうところが問題なんですね。なので
西洋薬だけでは体温を上げることができないです。あとは呼吸を整えることができないんですね。腸内環境今出ましたけど整えることができないです。代謝体の代謝を良くすることができないです。寝てろけることができないんですね。だから心身を整えることができません。なので簡単に言うと病気は治せないんですね。ただ体の中から悪いものを取ることはできるかもしれないです。あとは例えば高血圧だったら数値を整えることができるかもしれないです。でもそれを病気を治したと思っているところも西洋の問題点なんですね。血圧を下げればその人がより幸せな人生を過ごせるかって言ったらそういうわけではないです。例えば認知症が増える可能性もあるわけですね。血をうまく運べなくなるので高血圧になるためには高血圧になる理由があるわけです。その理由を無視してただ単に血圧を下げればいいっていうそういう考えをするんですね。ただ本当に血圧が本当に高すぎてそれで症状が出てる場合もあるんですね。そういう場合は一時的に薬で血圧を下げてあげてその間に原因を取ってあげてで体を整えるっていうふうにすればその人は元の正常に戻れるんですね。ということは西洋医学を否定する必要はないですけど西洋医学のことはちゃんと知った上で必要な時は西洋医学をちゃんと使うお願いをする。でもそれと一緒にできることはちゃんとやるっていうことが本当に大切なことです。これが今日伝えたかったことですね。でもう一つです。医者は健康なことは何でも知ってますか？そう知らないんですね。専門分野のことはよく知ってます。で僕も、8年前に病院でやってないけど心と体にとって大事なことを伝えたいなと思って独立しました。でいろんなことを学んでたの知ってたつもりでした。でも他の医療サービスがこんなにあること知らなかったんですね。例えば、ピンセさんがやってるフラワーエッセンスとかホメオパシーとか見えない世界の波動系のことって知らなかったですし、あとは衣食住のこと知らなかったんですね。どんな家に住んだらいいのか、どんな服を着たらいいのか、どんな睡眠環境がいいのか。で皆さん必ず寝ますよね。でどれぐらい寝るかって言ったら少ないとでも6時間、それは人生の4分の1寝るわけですよ。じゃあ睡眠環境がいいか悪いかで全然人生変わってくるわけですよ。でそこはお金を投資すれば絶対変えられるものなんですね。でもそういう話をしてる人はほぼいないわけですよ。じゃあどういうものがいいかっていうことも伝えられる人もいないんですね。あと生き方死に方資産運用なども知らないし働いてる環境も一切知らないんですね。だから僕産業医っていうところで今は30社ぐらいの会社に行ってます。そうすることによって労働環境も分かるしどういう気持ちで働いてるかも分かるしどんな状態かも分かるんですね。それで初めて僕はそういう人たちと真剣に向き合ってでその人の本当のサポートができるようになってなりましたとは言えないですね。なってきています。まだまだ僕も知らないことがたくさんあるのでなので非常にほとんど知らないんですね。だからそういうことを知ってる医者がいてもいいし本気でできる医者がいてもいいかなと思って僕は今8年間そういうことをいろんなことを知ってで今は向き合ってやってる。これがまあ自己紹介でもあります。ただ西洋医学だけの問題じゃないんですね。患者さんにも問題があります。健康は当たり前だと思ってます。病気になったのは誰の原因かって言ったら本人なんですね。なのに医者に全てを任せるっていうのはおかしいなことなんです。あと自分で考えてないんですね。あと日頃から準備してないです。冷静に評価もせず慌てていろんなことやってますね。情報に惑わされてます。あと医療従事者の立場は無視してる場合が多いです。例えば西洋薬を否定されている方って例えば西洋薬の病院に行ってこの治療をやってくれっていうわけですよ。でも西洋薬は西洋薬でやってる治療があるわけですね。でそれをリスペクト尊重せずに違うことをやっていうことは例えばトヨタのディーラーに行ってこの車の形は気に入ってるけどエンジンだけ日産に変えてくれって言ってるようなものなんですね。そしたら西洋薬のいる病院のスタッフは怒りますよね。でもそこはちゃんとリスペクトした上でこういうことをやりたいんだってちゃんと話をすれば皆さん分かってくれます。なのでそういうところもちゃんと分かってほしいですね。で何かに頼り切ってもダメです。何かやれば健康になるってものは絶対ないです。そんなものがあったら僕これからそれだけやってでずっとやってお金持ちになって幸せになります。なので未病の段階で対応すること準備すること
自分を知る、自分の責任で行動すること、で信頼できる条件を作っていることが大切です。それは健康な時からやってほしいわけですね。あとよく言われるのは、昔と同じ生活をすればいいのかってよく聞かれるんですねでも環境はどんどん悪化してます負担が増加してるわけですね寿命が伸びてます。なのでメンテナンスが必要なんですね。なので昔よりもっと心身のケアを行わないといけないんですね。あとは検診すれば大丈夫と思ってるわけ。でも検診は異常になった状態を見つけてるわけですね。で先ほど言ったんですけど、検査っていうものはある程度の大きさ、ある程度の異常にならないとわからないです。なのであとは結果をきちんと生かしてない場合が多いです。心の異常わからないですよね。なので検診は ありがとうございます意義はあるんですけど大丈夫じゃないですし、予防はきちんと行うことが必要です。で、がんは最初がん細胞ができてだんだん大きくなってきて、大きくなった時に問題になってくるんですね。じゃあどっからがんになるかということなんですよ。で、ほとんどの方はどっかで検査をして異常が見つかった時点で病気になったと思ってここで慌て出すんですね。でもがんはその前からできてるわけですよ。なので見つかった時点で慌てすぎる必要もないわけですね。でもゆっくりする必要もないですよ、もちろん。なのできちんと病気になったのであればその前からなってるってところ、この原因を見直すこと、あとは慌てずにちゃんと対応していくことが大切だよってことが分かっていただきたいのと、さっきも言ったようにせいぜいこの時点でしか見つけれないんですね。なので健康診断で問題なければ大きな異常がなくてよかったってことなんですけども、小さな異常、見つけれない異常はあるかもしれないので、ちゃんと普段から心と体を整えることを皆さんにはしてほしいと思ってます。その上で今から2つ、最近流行りのミトコンドリアっていうことと僕がやってる幹細胞っていう治療に絡めて皆さんに2つお伝えしようと思います。1つはミトコンドリアっていうことに絡めて、例えば運動が大切だとか糖を取るなとか、そういうことはだいぶ言われるようになったんですけど、医学とか科学が進歩することによってその原因もちゃんと説明できるようになってきてるんですね。なのでそういうことを皆さんにはちゃんと知った上で、じゃあどうして糖がダメなのか、どうして運動が必要なのかということを体のレベルでちゃんと分かって、で説明できるようになってほしいと思ってます。で皆さん、ミトコンドリアって分かりますか？持ってる人よかったよかった、さすがです全員持ってます。持ってないと生きていけないので。で、まあ、こういう細胞の中にこういう形があるものが大体1000個とかあります。少ないものは数百個以上、多いところだと数千個あるんですね。で最初に何をしてるかっていう話なんですけど、名前が胃と下流で、細胞内にこんなきゃあって、これ運動すれば増えることが分かってるんですね。これ大切なのでちょっと頭に入れておいてください。で活発に動いて変わって、でエネルギーが多いところ、こういうところですね、肝臓とか筋肉とか脳など、あと心臓もですねは多いです。なので最近なんとなく脳の機能が落ちたとか、なんとなく心臓の機能が落ちたとか、疲れやすいとかっていうのは、もしかしたらミトコンドリアの機能が下がってる可能性があるわけですね体重の 10% ぐらいです。だから体にとってものすごく大事なことなんですね。でも今まであまり注目されてこなかったです。でお母さんから受け継いでるんですね。で役割は、先に役割を簡単に説明します。これが大切なんですね。エネルギーを作ってるんですね。体のエネルギーを作ってるものということは熱を作るんですね。体温が低い人はミトコンドリアの機能が下がってる可能性があります。代謝を動かして、でもう一つ大切なのは自滅してくれるんですね。これがあることで、ということはがんも殺してくれるわけですね。がん細胞も自分で。で還元って分かりますか？人はみんな必ず錆びてるんですね。酸素があるところで生きてて、酸素を取り入れてるってことは、酸素って必要なものですけど、ありすぎてはダメなんですね。なんでかって錆びてしまうので。でもそれをちゃんと戻す力があるので、僕たちはずっと生きてくるわけです。なのでこういう生命の源のミトコンドリア
これの働きをちょっと難しい話をしようと思ったんです。これ取らなくていいですこんな話をしたら終わらないので、これと次のちょっと待ってくださいね。これめちゃくちゃ簡単に書いてあるので、詳しい方が見たら嘘かもしれませんけど、今日分かりやすく説明します。グルコス分かりますか？糖、糖はいいものか悪いものかってことなんですけど、糖は必要なものなんですね、人の体には。で、糖が、まあ、ざっくり言うと酸素があるとミトコンドリアっていうところでエネルギーを作るんですね。で、酸素がないと、酸素がないところでエネルギーを作る経路に行ってしまうんですね。で、これ見るとエネルギーの量が全然違うわけですよ。こっちのエネルギーの量は2としたら、こっちが36なので何倍ですか？何倍ですか？さすがですね、18倍です。だからこっちの方が効率よくエネルギーができるんですね。だから人は基本的にはこっちをたくさん使ってやりたいんですよ。でも糖が多すぎた場合は糖も消費したいのでこっち行っちゃうんですね、簡単に言うと。で、酸素がないとこっちに行っちゃうわけですね。で、がんの細胞はこっちの経路を作りたいんですよ。なんでかっていうと、こっちの経路を通るとがん細胞を増やすのに必要な材料がたくさん集まるからですね。これものすごくざっくり言ってるので。ということはこっちの経路を多くしてこっちの経路を少なくすればがんになりにくくなるし、がんの治療をしたいのであればこっちの経路を減らしたいのでこっちにすればいいですね。で、がんはどうしたいかって言ったらエネルギーも欲しいし、こっちの経路も動かしたいんですね。じゃあどうすればいいかって言ったら、こっちの経路行ったら自分の材料作れないので糖をたくさん取り入れて、で、エネルギーもたくさん取る、できるだけ増やして、で、材料も増やしたいんですね。ということは糖をたくさん取るとこっちの経路がどんどん多くなって癌が増えやすくなります。なので糖を取るってことはこういう意味だけでもダメなんですねで、ミトコンドリアはざっくり言うと何をしてるかっていうとこういうことをしてますこっち側の経路って酸素が通る経路ですよね。これ覚えてますか？こっち側、酸素と糖が入ってくると糖に入ってくると、簡単に二酸化炭素と水とエネルギーを作るわけですね、効率よくなのでミトコンドリアがちゃんと動くとエネルギーを作るわけです。ということはエネルギーが、これミトコンドリアは細胞がの中にあるものですね。細胞のエネルギーを作るので、細胞がうまく動くためにはエネルギーがないと絶対動かないです。ということは細胞を動かすエネルギーを作っているミトコンドリアがきちんと動かないと細胞がまず動かないわけですね。細胞が動かないということは体中のどんな異常も起こる可能性があります。もう一個、エネルギーができないと体温が下がりますよね。体温が下がれば活動性が下がるので、冷えは万病のもとって言われるぐらいになるので病気になります。あとは食事は絶対必要なんですね。ただ取りすぎたらダメなんですよ。なので今の現代人は取りすぎてるので、減らした方がいいわけですね。なのでたまに断食したりとかするのはいいんですけど、ずっと食べないのは、まあ、たまに食べなくてもいけない人がいるんですけど、普通の人、僕たち一般人はやっぱりエネルギーを入れることが必要なんですね。で、もう一つはこれがきちんと動ければ酸素をどんどん関係ない二酸化炭素に変えてくるので錆びにくくなるわけですね。で、ミトコンドリアを増やすためには何が必要かって言ったら、さっき運動すると増えるって言いましたよね。運動です。ということは一般的に言われている呼吸が大切。呼吸はしっかりしないと酸素取り入れれないし、で、浅い呼吸だと酸素減っちゃいますよね。なのでしっかりした深呼吸をするっていうことでこの回路がきちんと動きますし、食事は適切な食事を入れるってことは大切なんですね。でもさっき言いましたけど、取りすぎたらダメです。糖、糖は別に白い砂糖を取らなくても、例えば果物の中に糖入ってますよね、普通に取っても十分取れます。なので白い砂糖を外して普通に食事するだけでも糖を取れるわけですね。で、運動することは大切だよって言ってますよね。で、水は体の中にあった方がいいですよね。細胞は水が多い方がいいです。皆さん、どれぐらい細胞に水ありますかって言ったら、女性は大体 70% って言いますね。それは欲しいっていう意味を込めてです。
でも大体今6割、65もあればいいとこなので、そういう意味では水を取らなくても水分はできるわけですね。なのでこういうことを知っておくと、体の中のどっかに異常が起こった場合、例えばその原因が分からなくても体温が下がってたりとか、最近運動してなかったりとか、あとは呼吸が緊張してる時っていうのは呼吸が浅くなるので、そういう時は、体に異常が起こりやすくなるんですね。だからそういうことをちゃんと整えて、でミトコンドリアを元気にして、で細胞を元気にして、で生きていってほしいわけですね。でやっぱりこの空腹時間というのも大切なことが分かっています。で運動大切って言いましたよね。で太陽光も大切です、ミトコンドリアを活性化するには。で深呼吸、呼吸が大切です。でリラックス、緊張したら呼吸が浅くなりますよね。姿勢を良くすること、睡眠、あとはこういう食べ物と、一個意識してほしいのは鉄ですね。なんでかっていうと、女性の若い方って貧血が多いんですよ。鉄が足りない方が多いんですね。なのでこういう方はミトコンドリアがうまく動かなくなります。そうすると体温も下がるし、でミトコンドリアもがないってことは細胞の機能も下がります。なのできちんと鉄も取ってください。なのでミトコンドリアがうまく動かないとどんな病気も起こります。なんでかっていうと、ミトコンドリアが入っていない細胞はないからです。特にエネルギーの重要は脳とか骨格とか心筋とか、だから疲れやすくなった場合はミトコンドリアの機能が下がってるかなと思ってください。だから皆さんにはこんな生活ですね、エネルギーを作って、こんなような人生をずっと死ぬまで生きていってほしいと思います。なので僕はこういうことをイメージしながら、で足りない栄養を入れながら、で心の状態を整えながらするようなクリニックに行ったり、あとは次から話す、再生医療ということをやったりしてるんですね。最近幹細胞とか培養浄成器とか化粧品にも入るようになったんですね。なのでそういう話をちょっと次はさせてもらいます。で幹細胞はもう世界中で注目されてるんですね。特にアジア圏はかなり注目されてる。なので僕も中国に話しに行ったりとか、ベトナムに話しに行かせてもらったりとか、あとはまあこういう自律神経の学会で発表させてもらったり、幹細胞を入れると自律神経が整うことが分かってるんですね。アクティブに動きしてる人は適切に整う、動いてない人は適切に、ただ継続時間はちょっと短いのできっかけにしかならないかもしれませんけど、こういうことをこれから治療に続けて、つなげていけるといいかなと思ってます。でとかけ尻尾を切ったことある方は、年配の方いるかもしれませんけど、人の体でも切っても大丈夫な場所があるんですけど、どこか分かりますか？切っても生えてくるところ、そう、髪とか爪とか皮膚とか、あと肝臓も再生する臓器って言われてます。で受精卵分かりますよね。お母さんのお腹の中でお父さんの精子とお母さんの卵子がくっついて一つの卵になるんですね。でもこれは卵ではあるんですけど、何の機能を持ってないわけです。髪の毛でもないし、心臓でもないし、筋肉でもないし、でもこれが分かれて分かれて分かれて、ある部分が髪の毛になって、ある部分が骨になって、ある部分が心臓になって、で分化っていうんですかね、機能を持ってきて、でお母さんのお腹の中で体に形になって生まれてくるんですね。どれぐらいで生まれるんでしたっけ、覚えて分かりますか？受精卵ができてから、あ、そんな難しい質問でした。お母さん、今お母さんの人、子供いる方、あ、どれぐらいで生まれました、何ヶ月ぐらいで、もう大きくなってます、はい、あ、違います、あの受精してから生まれるまでってどれぐらいですか？10回、そう、月10日ってありますよね。300日ぐらいで人の体の中でこれがどんどん分かれて機能ができて、で形になって、で、まあ、細胞数って、まあ、2兆個とか3兆個って言われてますけど、それぐらいまで増えてできるってことはすごいことなんですね。今なのでこういうことがもし意識的にできたのであれば、すごい治療になるんじゃないかなっていうのがもともと考え方です。ただ生命の根源に入っていくので、
きちんとした人がちゃんとやらないと大きな問題になるということも言われてるんですね。で、文化っていうのは機能を持ってるっていう意味です。で、これもざっくりな説明なので細かい説明が知りたい方は後で質問してください。分化した細胞、例えば分かりやすいので皮膚の細胞はこれ皮膚の細胞を、ができました。そしたらこれは分裂するんですね。どんな風に分裂するかって言ったら、ありがとうございます、同じ細胞に分裂するわけですね。で、分裂できる回数には限りがあると言われてます。30回から50回とか。なので最後はどうなるかって言ったら死んじゃうわけですね。じゃあこれって早い細胞は数日で分かれてますし、例えば10日に1回分裂できるものが50回分かれたとしても500日でなくなっちゃうわけですね。なのでどうすってるかって言ったら幹細胞というものが細胞になってるんですよっていうことも分かってきてます。で、幹細胞がどういうふうに補ってるかって言ったら、幹細胞が分裂して幹細胞自身とその他の何かの細胞に変わる細胞に分裂していくんですね。で、それは分化って言って機能、幹細胞はもともと機能を持ってないんですけど、それが幹細胞自身と分かれていって何かの細胞、要は皮膚の幹細胞だったら皮膚の細胞がなくなってきたら自分自身と皮膚の細胞に変わっていくんですね。そうすると理論的には幹細胞は減らないんですね。まあ、なんで減らないかといったらテロメラが元に戻るっていうことが分かってるんですけども、なので幹細胞自身がこういう分かれ方をして補ってるんですね。じゃあまた細胞が足りなくなってきたらどうするかっていったら幹細胞自身が分裂をして、で他の細胞に変わっていくんですね。ただ理論的には減っていかないんですけど、皆さん自分の年齢分かりますかね。生まれた時の幹細胞を100としたら今どれぐらいあると思いますか。これぐらいです。そう、圧倒的に減ったんだね。なので子供の頃に傷ができても傷はすぐ治ります。で、後もなく治りますよね。でも僕もそうですけど傷が治りにくくなっていると後が残るようになります。それは細胞をきちんと補えなくなってくるからなんですね。で、これなんで減るかって言ったらやっぱり老化していくっていうのもあるんですけど、例えば皮膚をこうやって怪我したら皮膚の幹細胞もやられちゃったりします一緒に。なので、普段から大切にしていかないと、これ減り方もこれ一般的な例ですけど、大切にしていればこの減り方は戻りますし、だから戻るというかゆったりになりますし、でも、もう一個言うのであればこんなに減ってもなんとか生きてくれるわけですね。だからここの減ったものが2倍働けるように幹細胞を大切にすればいいわけですね。なので幹細胞って体の中では本当に大切なものなんですね、ということを覚えておいてください。で、今、クリニックでやってるのは体の中の幹細胞を取り出して、どこから取るか、脂肪から取ってるんですね。脂肪を取り出して、脂肪の中の幹細胞を取り出して、で、それを専用の液体の中で広げて、増やして、で、それを体の中に戻すっていう治療をしています。でも、これ幹細胞も若い方が増えやすいってことが分かってるんですね。若い人の方が、だから幹細胞を老化するってことが分かってきてるのと、やっぱり幹細胞が少なくなると肝硬変、こういう状態に、肝硬変っていうのは元の細胞に戻せなくなってきてるんですね。だから繊維状になっちゃいます。なので肝細胞がある程度以上減ってしまうと機能を保てないってことも分かってきます。なので、まあ今肝細胞を増やして戻すっていう治療が脚光を浴びてるんですね。で、実際にはさっき言ったんですけど、体の中、例えば僕のいるクリニックでは、脂肪を手術で取って30から50グラムぐらい取ります。で、そこの中の幹細胞っていうものを培養液っていうところに入れると生きてるって自分自身で増えています。で、幹細胞は増えるだけじゃなくて
自分の体を治すのを手助けするような因子、タンパク質、成長因子って言うんですけど、そういう因子をたくさん出すことが分かってるんですね。それの一つが EGF って言います。 EGF ってエピダーマルグロースファクターって言うんですけど、皮膚が成長するのを手助けするような因子です。そういうものが今化粧品にかなり入るようになってきました。最近のその化粧品のトピックは、幹細胞の培養液を入れるってどこかトピックなんですね。で、こうやって増やしたんですけど、増やした時にこの細胞だけを取り出して投与するんですね。そうするとここから細胞を取ると何が残るかって言ったら、幹細胞が心地よく増えるのを手助けするような液体と、体を手助けするようなタンパク質ですね、成長因子でタンパク質がたくさん含まれているような液体が残るんですね。今はこういうものも治療に使ったりしています。なので今はそういう体の中にあるものをきちんと有効に利用して、で根本的な治療につなげようっていうようなことが代替療法の中でも広がってるんですね。で、実際に例えばこれ糖尿病、これネズミ君なんですけど、マウス、投与すると、血糖値が下がって、で維持するってことも分かっています。で、実際に人にも投与してるとヘモグロビン A1C っていうものが下がります。あとアルツハイマーにも有効ってことも分かっています。あとは肌を使ったりとか、あとは膝の軟骨に入れたりとか、そういうような治療が今実際に行われてるんですね。なので皆さんはこういう新しい治療が広まってるので、ぜひそういうような新しい情報もちゃんと入れてほしいなと思うんですね。で、僕がこの幹細胞の治療に関わってるのはやっぱり根治治療につながる可能性があるからなんですね。なのでもう戻せないもの、例えば根本的な治療として胃がんができました。今だったら胃を取らないといけないわけですね。でも例えばこれ胃がんができたら、まず自分の細胞を取り出して胃を作れるようになったらどうなるかって言ったら、胃を取って戻すっていう、そういうような治療がもしかしたらできるかもしれません。まだまだ先ですけどね。でもちっちゃいモデルだと肝臓とかも作れるようになってきてるんですね。なのでそういうことがもしできるようになったら、手術っていうものの可能性がもっと広がりますね。悪いものを取るっていうことと正常な状態に戻すっていうことができる可能性があります。なのでやっぱりそういうことをちゃんと知りたいなと思って今は関わってるんですね。で、再生医療っていうんですけど、これはもう法律ができてます。2つ決まったことがあって1つは組織の厳しい基準が決まってるんですね。だからそれまでは病院とかクリニックの一室でこっそりって言い方悪いですね、自分でできたんですけども、今はそれができなくなったんですね。なのでちゃんとした組織しかできないです。もう一つはやり方を国厚生労働省に申請して認可を受けた、そうやり方しかできなくなったんですね。なので国は安全に幹細胞治療を行いたいんですね。国策です。ただ保険診療には多分ならないです。なぜかというと1回の治療費が高すぎます、今は、現時点では。なので、病院にいる医者から見ると保険治療になってないので、やっぱりこれは怪しい治療なんですね。確かにまだまだ分からないところもたくさんあります。ただこれで結果出てる人もたくさんいるんですね。なのでそういうこともちゃんと知った上でやってほしいと思います。で、せっかく幹細胞の話をしたのでがんにも幹細胞があるんですね。で、幹細胞は、がんの幹細胞は大体中の方にいます。そうすると例えば周りだけ殺して真ん中が残ってしまったら、これ幹細胞はいろんな細胞を補うことができますよね。なのでまた増えることができるんですね。でも幹細胞、がんの幹細胞がなくなってしまったらどうなるかって言ったら、これらの細胞は増えることができるんですね。で、正常な細胞と違うのは増えるスピードが速いだけなんですね。そうするとたくさん増えて一気に増えたように気がするますけど、増える回数に限界があるので、そのうち増えれなくなって減っていくんですね。そうすると根治につながります。じゃあ三大療法に合わせるのは手術だったら、手術はこれを根こそぎ取ってくるわけですね。なので根治できる可能性が高いわけです。だから手術をして天寿を全うしている方がいるっていうのはこういうことです。がんの幹細胞まで全部取ってるからです。で、放射線の治療は真ん中を狙ってこうやってやるんですね。なのでちゃんとこれがきちんと殺せるからなれば完治になる可能性があります。ただし
化学療法はどちらかというと前から攻めてくる方なので、こういう感じになりがちなんですね。そうすると自分が減ってくると危険を感じるので増えるスピードも速くなります。で、抗がん剤の治療は免疫力って言って自分の力も落とすので、そうすると一気に増える場合があるんですね。なので抗がん剤の治療で治るってことは難しいってことはもう一回皆さんには覚えておいてください。ただし抗がん剤でちっちゃくなる力が強い臓器種類のがんもあるんですね。そういう場合はちっちゃくして手術で取って、で免疫力を上げるとか、そういうことだったらやれる意義があると思うんですね。ただ抗がん剤の治療効くかもしれないからやるっていうのはやめた方がいいかなと思います。で最後ですね、最も有効な幹細胞の治療はやっぱり自分の体の中に幹細胞って絶対あるんです。ない人はいないです。なんでかっていうと、ないと死んじゃうからです。なので自分自身の幹細胞を活性化することですと思ってください。じゃあどうすればいいかって言ったら、これですね、やっぱ食を抜くってことが大切なんですね。僕たち食べ過ぎてるので、なので断食することが大切だよってことを覚えてください。もう一つはやっぱり食べ物もいいんですけど、炭水化物の取りすぎはダメです。なので今食べ過ぎてるので幹細胞 もより減りやすくなります。なので皆さん、ただでさえ年齢重ねたら減るので、ちゃんと食を抜いたりとか、要は空腹の時間を作るってことですね。で炭水化物は僕も大好きですけど、取りすぎないようにしてください。なので綺麗な車にずっと乗るためには保管することも大切ですよね。で燃料を入れることも大切です。エンジンを動かすことも大切です。メンテナンスすることも修理することも大切です。で部品交換することも大切ですよね。で継続して乗ることも大切です。じゃあきちんと保管するってことはどうするかって言ったら、自由環境、呼吸とかこういうことを整えることも大切なんですね。で燃料はやっぱり食事とか酸素をちゃんと取り入れるってことです。だから食事もきちんと取ることが大切ですし、酸素、呼吸をちゃんとすることも大切です。当然瞑想ということにつながりますよね。でエンジン、エネルギーを作っているのはミトコンデリア、ミトコンデリアを大切にすることが大切です。あとは検診したり、あと還元、錆びないような努力をするということも大切ですね。で部品交換、僕たちは絶対壊れていくので、それを補っているのが幹細胞なんですね。だから幹細胞を大切にしてほしいです。で継続して乗る、適度に運動を続けるということも大切です。なのでこういうようなことが代替療法のベースなんですね。その上でもし病気になってしまったら、体に負担がかかるような治療方法をやらないといけない場合もあります。でもできるだけそういうふうに皆さんになってほしくないので、その前からこういうふうにきちんと整えて、ずっと自分の体を大切に、で死ぬまで、いつも言ってるんです、死ぬまで僕飲みに行くサポートをしたいですね。でも飲みに行くためには3つ必要なことがあります。自分で歩いて、自分で食べて、でこけないってことですね。それができれば幸せな人生は過ごせると思うんですね。なので皆さんはぜひそういうことができるように人生を全うしてください。ご清聴ありがとうございます。